ウェストボーン川ウェストボーン川はイギリスの川であり、テムズ川の支流。源泉はハムステッドであり、ハイドパーク、スローンスクエアを流れ、チェルシーでテムズ川と合流する。全体の長さはフリー,ート川とほぼ同じである。ビクトリア期の学識者によると、川はもともとはキルバーン、あるいは高貴な川という意味のケボーンと呼ばれていたとする。 それ以外にも様々な名前で知られており、ケレボーン、ベーズウォータ、ベーズウータ川、サーペンタイン川、ウェストバーンオ川、ラネラー川、さらにラネラー下水道などと呼ばれていた。源泉やその流れについては様々な遺説がある。ロンドンポートレート市に寄港したクリストファー・ロングによると、ウェストボーン川はノッティングヒルの上にあるケンジントン宮殿を源泉とし、 ラウンドポンドを満たして地下に潜り、サーペンタイン池を満たす。また地下に潜り、バッキンガム宮殿の池を満たす。池から流れ出て、セントジェームズパークの池を満たして地下に水路を通って、潜り、スローオンスクエア駅の構内に流れ出て、排水管を通じてティムズ川に流れ込む。他の説によると、バッキンガム宮殿の池を満たすのは、タイバーン川であり、ウェストボーン川は、 西のナイトブリッジの方角に流れるとしている。実際にナイトブリッジはかつて橋が架けられていた場所である。さらに川は西にケンシントンパレスの方に向かうのではなく、ウェストボーンテラスの横を流れ、北に地形の流れに沿ってハイドパークの方に向かうとしている。スローオンスクエア駅の構内を、ウェストボーン側は中鉄製の導管を通って流れている。ホームの橋。 出口の近くの天井に配管がある。ありがとうございます。